の時。ボーゼボーゼルニコリス操り人形の私の魔法で。ここが貴様たち。邪魔です。ここが最後の頑張り。王子、ここで全ての決着。ランス様の代わり。行け。どけどけ。どいつもこいつもかかってき。圧倒的な力。邪悪な魔物どもよ、我が貴様らに私、荒ぶると舞い吹雪け。
の炎で全てを飲み込む。かの者に力を。攻撃します。ランス隊の名にかけて。まだまだ力がみなぎってくる。行きます。女だからっていいわよ。また剣の腕が上がったわ。者の剣となれ。他の方々に負けぬよう。
とっておきのをくれてやろう。闇に王子が自ら荒ぶると舞吹雪け。行くぞ。